築50年ぐらいでもいいから、あのアパートをね、ちょっとね、まああの2万円ぐらいで、2、3万で借りれないかなと思って、週末借りれたらそこ行って遊んでたら楽しいと思って、はい、あの不動産物件をね、30件見たんですよ。そうしたらその後からね、あらゆるところにね、あのあと5000円増やしてくれたらこんな物件がありますとかね、そこからあのいろんなやつでこういろんなことを引いたりするでしょ、はい、あの調べようと思って、インターネットで検索する、そう、その横っちょにですね横下のね、はい、3万円の物件がね出てきたりするんで、ああいうのどうなってんだろうって、そうですよね、みんなグルなんだよ、ね、そうしたら友達に聞いたら、それはお前リターゲだって言うんだよ。知ってる、リターゲって。リターゲットですか？リターゲティングって言うんだね、うん、要するにどっかでアクセスしたら、それはもうね情報を取られてて、その情報があらゆるところでね拡散してくんだと、いうことで、いやだから私は不動産だからよかったけどさ、もしあっちの方で、ね、リターゲが来たらどうしてくれるんだっていう、そんなことになるわけですよね。もうとんでもない世の中だね。怖いですね、なんかね。1円の本を運んでくるのもすごいけど、リタゲもすごいなと思ったら、まあ、そんなこんなでね、昨日は大盛り上がったんですけども、行きましょうかね、朝ラジ6時5分を早くも回りました。では早速6時のニュースヘッドラインです。経団連は昨日、春闘の経営側のガイドラインとなる報告を公表し、今年の春闘が事実上スタートしました。報告では収益が拡大した企業に対し、ボーナスの増額などを含めて去年を上回る年収ベースの賃上げに前向きな検討を求めました。今年の春闘は、経営側が打ち出したボーナスや手当などを含めた年収の上積みをめぐる攻防となります。第154回芥川賞と直木賞の選考会が昨日東京都内で開かれ、芥川賞は東京都出身滝口優勝さんの死んでいないものと、石川県出身の本谷由紀子さんの衣類婚姻館の2作に決まり、直木賞は神奈川県横浜市出身青山文平さんの妻は寝そらばに決まりました。テニスの四大大会の全豪オープンは昨日男女シングルスの1回戦が行われ、男子は第5シードのスペインのラファエル・ナダルが敗れる波乱となりました。ナダルは相手スペインのフェルナンド・ベルダスコとの5時間41分の激闘の末フルセットで敗れ、全豪オープンでは初めて1回戦で姿を消しました。東京地方、今日の天気は晴れ時々曇り、多摩西部では昼過ぎです。聴覚いいとこ取り、出たけどちょっと言わせて、まあこう言っちゃなんですけども、夕方、そうですね、あのタブロイド版の夕刊フジとか日刊現代とか、それから夕刊誌読んでる人なんですが、まあ、ほとんど見かけなくなりましたね。昨日はいたんですね。一番激しかったのがですね、あの東スポで、これすごい見